ロボットのぞみの360度のいろんな世界へようこそ。今日はですね、この巨大バルーンの中の世界を VR360 度で皆さんに見せていきたいと思います。結構ね、意外に難しいので、じゃあちょっとね、ここにちょっとね、カメラを置きまして、で、僕がこの空気を入れるアイテム、ドラえもんの秘密道具のやつで、ホームセンターで売ってます。これでね、こう空気を入れます。それでは行きましょう。3、2、1、GO！でかいです。来ました。僕のもう100、まだこれは40センチぐらいのね、巨大なバルーンができました。じゃあそれでは実際にこの世界へようこそ。いきます。3、2、1、GO！ お、さあ、見えますか？見えるというか、多分ね、この中の世界は普通に赤しか基本赤なんで、中から多分クリアとかだったらね、なんとなくわかると思うんですけど、これ赤なんで赤しかないんですよ。しばしこの映像がずっと流れていきます音声のみと赤い景色をお楽しみくださいこれがね、真実なわけですよ。で、だんだん空気が抜けていって、ヘリコプターの音のような、こんな感じでね、赤い、巨大なバルーンの中を360度の VR で見てみました。さあ皆さんどうでしたか？感想は、ね、パフォーマーさんとかこの中に入ってるのをよく見ると思うんですけど、もう、実際ね、こんなもんですよ。こんな中に入ってですね、少しでも皆さんがパフォーマーさんの気持ちになれたのではないでしょうか。それではまた次の360度のいろんな世界でお会いしましょう。今回は巨大バルーンの中の世界でした。ありがとうございました。バルーンアートカフェムーンからお伝えしました。